もうある意味ではその時に一生懸命リカバリーしようとしないというのも一つの方、リカバリーしようとしないから逆にリカバリーされたりとか、うん、もしくはそれがそういうことがある都度ね、あの CTP クのホームページ見てトークイベントいつだっけってやって、そうで来ていただければあの、これは半分冗談でも半分本気で、結局こういう場って、これインドなんかであのサットサンガって言うんですけど、結局心理にフォーカスを当てるこういう場を定期的に持つことってすごく大事なんですよ。でよく私もあのとにかく質問しろとか、あの関われ関われ関われって言ってるんです。関わるっていうのは何でも相談してくれ、メールくれてもいいし、こういうとこに来れてもいいし、私の塾とか入ってる人はとにかく質問しろって。でなんでかっていうと、質問の答えを得ることって私あんまり重要視してなくて、私と関わると、で私って言ったら変ですけど、私はいつもこんなことを年がら年中考えてるわけですから、なんかいろいろ投げかけていただくと、やっぱりなんかちょっとヒントがお与えできたりするんですね。でこれは何かというと、私がその答えを出すというよりも、その波動に共鳴していただくと、本人が何らかの形で答えが出たり、そもそも波動がその場で良くなって、あ、別にそんなに急がなくてもいいやってなったりとかする。何か自分なりにそういう波動調整の機会を定期的に持って、でむしろなんかこう学んだことが全部ぶっ飛んじゃったということをまさにきっかけにしていただければいいんですよ。焦りはね、いろんな意味でこの水面を波立たせる要素が強い波動なんですよ、うん、なのでじゃあ焦りから抜けるためにはどうしたらいいかというと、いいよいいよ、 焦りたいよね、焦りたい時もあるよ、うん、今そんな時期なのっていうと、逆に焦りがスーッと消えたりします、うん、だからまず焦りを、焦っちゃいけない、焦りはまさに水面を波立たせる最大の要素だって田久保さん言ってたなじゃなくてあのその通りなんですけど、うん、焦りたい時もあるよ、そりゃそうさって、ね、それだけ真剣に向き合ってるんだよ、そのぐらいいい意味で肯定してあげると結果的にスーッて、ね、消えたりもしますよね。はい、それに参考にして。